はい、ではですね、まずはですね、インスト通りでいくと、最初にこのフロントのサスペンションあたりを完成させることになってるんですが、このボディをね、塗装して乾燥させるのにね、結構時間がかかりますので、まずはね、このボディの塗装の方から進めていきたいと思います。ちょっとね、今ね、このステアリングのあたりをちょっと組み立ててみたんですが、実写だとね、これハンドルステムっていうんですかね、これステムっていうんですかね。で、このボルトを緩めることによって、このフロントのフォークがね、ズボンってこう抜けるようになってるんですよね。そうすると、このね、カバーが外れるようになってるらしいんですよ。で、実際やっぱこれプラモデルになっちゃうとそういうわけにもいかなくて、まずはですね、ここに切り欠きの穴があるんですよね。まずはこれをこの切り欠きに入れた状態で、このカバーをね、こう接着するようになってるんですよね。で、他にもね、このステムがフロントフォークの中にこう入れるようになってるんですよ。これちょっと実際の作りとは違うんですけど、で、結局何が言いたいかっていうとですね、このカバーを組み立てるときに、この合わせ目がね、どうしてもできちゃうんですよね。Oh, no! ここ。で、あと裏もね、ここにできちゃうんですけど、これをね、これ実際あるものじゃないんで、やっぱ消したいんですよね。で、ちょっと今ね、どうしようかなと思って今対策を考えてるんですけど、これはもうとりあえず一旦、このフォークの周りだったりとかね、このハンドルのステムの周り組み立てれるだけ組み立ててしまって、で、マスキングとかをした状態でね、合わせ目も消して塗装の方をしていきたいと思います。で、結局ね、そうなるとね、このフロントのフォークのね、この頭の部分だけね、先に組み立てないといけないので、まずはね、ちょっと部品を取り出して、先にね、組み立てられるところはね、組み立てていきたいと思います。 Let's try。これメッキパーツなんですけど、組み立てちゃうとね、外出てこなくなっちゃう部分なので、もう結構遠慮なくね、こういうバリとかね、ゲートウェイの処理をしていきます。で、この穴とね、これか、この穴をね、合わせないといけないらしいので、このハンドルのね、ステムを入れた状態で、この部品を中に入れていくと。で、これですね。ここの穴を合わせます。で、反対側もね、同じように、こんな感じで、部品をね、挿入をしていきます。穴をね、合わせます。そしたらね、このカバーをね、取り付けていくんですけど、
もうね、動いてしまわないようにね、瞬間接着剤で止めてしまいます。もうこんな感じで、でこれ向きね気をつけないといけないので、こちら側にねこう車体がこうつくんですけど、ヘッドライトがねちょうど前を向くような感じになるように、ここかな、はい、ここですね。そしたらね、この反対側のカバーをつけてしまいます。これ実車はね多分こんな作りじゃないと思うんですけど、このカバーの、ね、下側も部品があるんですよね。もうこれはこのプラモデルならではですよね。で流し込みで仕上げをしていきます。ちょっとこのままね接着をしておきたいと思います。ご視聴いただきありがとうございます。このチャンネルでは私が作りたいと思うプラモデルの制作過程を配信しています。何かリクエストがあればお気軽にコメントをしてください。 Twitter や Instagram もございますので、そちらのフォローもよろしくお願いいたします。気に入っていただけましたらいいねボタン、そしてチャンネル登録をお願いします。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。